秋田市の機械器具設置工事業の皆さん、おはようございます。富澤が好きなうまい棒は、たこ焼き味で、うまい棒史上最も硬いたこ焼きだと思っています。そんな秋田の行政書士社労士富澤です。さて、建設業許可の更新を忘れてしまった場合についてお話をします。許可通知書に記載されている提出期限を過ぎてしまっただけであれば、まだ大丈夫です。実際は建設業許可の有効期限の最終日まで受け付けてもらえます。それを過ぎてしまったら期限切れで許可がなくなってしまい、また改めて新規で取り直す必要があります。新規の手続きは1ヶ月程度かかるので、その間は許可がない状態となります。